はいどうもこんばんは、バルカンです。今回は2月25日のフライデーニュースの内容を見ていきたいと思います。タイトルがインタビュー with フロリアン&ニューイベントということになってます。トピックスとしては3つあります。1つ目のトピックスが、これが結構大部分占めてるんですけど、公式のサポーターの方であるフロリアンさんのインタビュー記事になります。こちらかなり量が多いので、割愛させていただきますが、気になる方はGoogle 翻訳とかで無償翻訳かけるだけでも全然分かりやすい内容になってるので、気になる方はぜひ確認してみてはいかがでしょうか。で、今度2つ目の内容になりますが、Discord のコリクスサンクチュアリに関して公式から注意事項が出ています。で、一般的なオリックスサンクチュアリの Discord サーバーって、どっかの、サーバーのレルムを使ってオリックス3のランが行われてます。つまり通常のレルムを使ってるわけで、その、レルムにはディスコードサーバーの人と、あと一般的な人、そこのディスコードサーバー以外の人が混在してオリックス3に入ることになります。で、ここの問題点っていうのが、そのオリックス3に入る人をなるべく減らすために、ディスコードサーバーの人たちがもともとレルムにいた人たちに対して、嫌がらせをしてますよっていう、問題点、そういう苦情が、先週からあったそうです。で、公式からの見解としては、これらのディスコードサーバーっていうのは、レルムを管理している立場じゃないので、オリックス3の人数、参加人数を減らしたいからといって、ディスコード以外のメンバーの人たちを追放する権限はあなたたちにはありませんよってことを、注意事項として、規制されています。で、3つ目のトピックスになるんですけど、ストーリーウォー5のキャンペーン第2弾が始まってます。で、今回の対象ダンジョンがセムとデイビー・ジョーンズの2種類です。イベントのキャンペーン期間なんですけど、セムの方が2月の25から3月の1日、日本時間で言うと夜9時から9時まで、で、デイビー・ジョーンズが、その翌日ですね、2月の26から3月の2日までなので、セムは木曜日から木金土日月で、デイビー・ジョーンズに関しては金土日月火の5日間の開催になります。なので、お時間がある方はぜひ参加してみてはいかがでしょうか。特にね、セムに関してはステータスポーションがかなり落ちやすいダンジョンではあるので、ポットでね全然集まってないよって方は、特にねセムを僕はおすすめしたいなっていうふうに思ってます。結構落ちる装備も美味しいんで、割とありなダンジョンだと思ってます。一方で、デイビジョンズは結構しょっぱいんで、やるんだったら僕はセムの方がおすすめです。はい、そんな感じで簡潔ではありますが、今回の動画は以上にしたいなと思ってます。あと余談にはなるんですけど、前回のイベントですね、でアビス100回ランしてみたんですけど、しょっぺーわっていう感想だったんで、今回のセムとデイビー・ジョーンズは正直周回はそんなにやるつもりはないんですけど、マーク集めでセムとデイビー・ジョーンズ20回ぐらいは周回できればいいかなっていうふうに思ってます。はい、それではまた次回の動画の方でお会いしましょう。バイバイ、おやすみなさい。